まずはどんなところに今日は。はい、今日ですね、ちょっと不思議なポイントなんですけども、あの多分長尾さんも初めてのところなんですけどね、なんで、あれなんでこんな標識があるのっていうポイントなんですよ。標識が不思議な、はい、それでですね、あのただその反対側は一回行ってるんですよ、ちょっと悲しい出来事があった場所なんですけども。どういう割れがある場所なんですか。はい、ですね、まあ、生活に悲観をしたお母さんが小さいお子さんを連れて飛び込み自殺した踏切ですね。その踏切なんですけども、その脇にガードがありまして、そのガードのミラーによくその亡くなった子供の霊が映るという、そういうポイントなんですよ。はい、歴史のあるところ、ちょっと悲しい出来事があった場所なんですよね。で、以前ですね、三和交通の広報のまーちゃんとちーちゃんっていう女の子2人いるんですけど、彼女たちと回った時にですね、女の子の声が入っちゃったんですよ。もうそれ YouTube にもアップしてますけども、はい、だからちょっとね、不気味な場所です。はい、左側のミラーってやつかというコメントがありましたけどね。あ、当たりです。なるほど、詳しい方いらっしゃいますね。はい、やっぱさすが2ですね。なぜ左側のミラーっていうコメントだけなのか、それがちょっと謎なんですよね。左側のミラー確かにあるんですよ。ありますね。で、このミラーにそのこの奥の踏切で飛び込み自殺したんですね。この奥、はい、ですから今長尾さん降りて、はいはい、この左ガードくぐっていただいて、はいはいはい、右行くと踏切があるんですよ。じゃあちょっとそこまで行っていいですか。はい、ですから、ただこのミラーにたまに映るんですけど、今日どうですかね、これね。ちょっと車右寄せますね。はい、はい、そうですね、はい、ちょっと邪魔にならないように、はい、あのそれともあの上に何か書いてあったのかな。ちょっと、ああ、ちょうどいい具合に映ってますね、ガードが。検証したいと思います。はい、薄くですね、ちょっとカメラでは映らないと思うんですけども、注意の2文字が確認できます。注意、左側のミラーでしたね。で、これが左側のミラーですね。大月さん曰く、なんか幽霊が映るという噂に。また車がの結構車通りがあるんですね。そうですね、コメントでもある通り、なぜ注意を消す必要があったのかというね。別に注意って書いてあってもいいと思うんですけど、まあ、これ JR の高架下のですね、まあトンネルになっておりますけど、皆さん、車が1台ギリギリ通れるぐらいの幅なんですけれども、今カメラの先でハザードを焚いている車が私が乗ってきたタクシーなんですけれども、今ですね、踏切が100メートルほど先に街灯はポツポツとあるんですけど、非常に暗い。こちらがですね、親子の飛び込み自殺があったと言われる、踏
びっくりした。上下クロスしましたね、はい、なかなかレアなシーンが今撮影できました。下と上の電車がねクロスする瞬間ですね。かなり今レアな瞬間が。上下クロスはねほぼ見ることができないと言われてますね。放送初っ端からかなり撮れた赤がいいですね。これ今回は期待できそうです。この先もびっくりしちゃいましたね。5センチぐらいね飛んじゃいましたね。びっくりして、初めてこんなあんな声出してしまいましたけどね。お恥ずかしいところを見せてしまいました。以上、左のミラーでした、ね、あのこれ私は体験してないんですけども、夕方犬の散歩をしてる方がいたんですね、はい、でそこ、まあ、ある墓地なんですけども、はい、犬の散歩をしてた方がですね、まあ、突然犬がですね、そのまさか吠え始めるとおっしゃる通りですよ。そのお墓に向かってですね、いきなり吠え始めたらしいんですよ、はい、それをちょっと検証してみようかなと、長尾さんに検証してもらおうかなと思って。なるほど、まあ、その犬が何に吠えてたのかと。そういうことなんですよ、ね、何もいないお墓に向かって犬が吠えたんですけど、でもその散歩してた人曰く、なんかぼーっと白いものか人影っていうか白いものが見えたって言うんですよね。なるほどね。でそれはあのその方だけじゃなくて、やっぱりあるおばあさんからもそういう話を聞いてるんですよ。ただ私もまだ実際そういうの目撃はしてないんですけど、実はこの間ちょっと近くまで行って、車で近くまで行ったんですよ。はいはい、そしたらなんかこう共同墓地なのに、なんか壁に落書きなのかイラストなのか、共同墓地、はい、ちょっと不気味な雰囲気がして、なんかこう寒気がしてですね、なるほど、車から降りれなかったんですよ。一人でした。じゃあちょっと行ってきます。はい、ライトはどうしようか。車、あ、このままで大丈夫ですよ、支障がなければ、はい、はい。こちらがですね、共同墓地というところで、散歩中の犬がですね、墓地に向かって吠えるという現象が多発しているですね、場所のようなんですけれども、一体なぜ犬が、吠えるのか、ちょっと検証していきたいと思っております。
っ暗ですね。広い広場がありますけれども、あ、ここの茂みの中にも赤がありますね。入り口はどこかな。入るしかないのか。その奥です。びっくりした。もう分かってます。分かってます。行ってらっしゃい。びっくりした。びっくりさせんなよ。ちょっと。失礼します。古いお墓とかね、点在している感じですけれども、特に異常はありませんね。立派な墓がたくさんありますけれども、まあね、ちょいちょい顔認証があるのはご愛嬌ってことで、夜景が遠くに見えるようにですね、ちょっと小高い山の中腹にあるような、場所にありますですね、共同墓地なんですけれども、前を通りかかったですね、散歩のワンちゃんがですね、誰もいないこのお墓に向かってですね、吠えるというふうな現象が多発しているという場所らしいです。湖面見えてますよ。特に大きな異常ないですね、ここは。はい、はい、続いての場所は一体どうなところですか。次はですね、
八王子には結構城跡って言われるところは結構あるんですけども、まあまあまあかなりあるんですよ、有名な心霊スポットね、はいはい、でまあちょっと名前は出せないんですけども、そのポイントの城跡をちょっと探索してみようかなと。そこ本当結構出る出るって言われてる場所ですけどね。ちょっと一回、はい、どうぞ。ですね、車を行けるところまで行きますけども、途中やっぱり6、7分歩いていただくようになるんですよね。6、7分、はい、それだけちょっとご了承いただいて、私も途中までもちろん中まで音もしますから。あ、はい、ここからもうスタートしてるんですよ、実は。今ね、ちょっとね、右手にですね、ちょっとした祠がありましてですね、ここからその上司が入り口だよというふうなね。そうですね、言われているということです。昔の人はここ歩いていったんでしょうね。だんだん空気が変わってきますね。かなり整備をされてましたけど、ここはちょっとですね、ここはですね、もっと やばいです、本当にリアルです。ちょっと車入れます。ちょっとこれは危ないですよね、いろんな意味。200-300m 出てきます。いいねというコメントがありましたけど、すいません、こちら。はい、ナイトショットはですね、もっとちょっと暗闇に、今はまだこれでいけるかなと。八王子某所にあるですね、城跡の心霊スポットに向かっております。この突き当たりを左に、はい、まあそうですね、まあいいですわ。ああ、おお、一気にですね開けてきましてですね、かなり雰囲気のある。ああ、これはなんか怖い。じゃあ、ここで待っててもらえたやつさ、すぐ戻ってくるんで、はい、いや、熊の AA 流されましてもっていう感じですけどね、今、
鮭を加えた赤いですね。AA が今流れましたが、今ですね、多摩地方の気温はですね、マイナス1度、0度からマイナス1度という、ね、気温になっております。さすがにこの時期はですね、こういう冬ですし、心霊スポットを突に来る人がいませんのでですね、本当に独り占め感覚でですね、心霊スポットを満喫できるという非常に素晴らしい環境ですけれども、斉藤君、どこも5ギガ追加、すいません、ごめんなさい、ちょっと業務連絡申し訳ございません。みんな落ちておりましてですね、かなりすっきりとしたですね、なんかすごい整備はされてるんですかね、この山肌は。古戦場、まあ、城型なんですけれども、まあ、赤い橋があるというふうにですね、情報としては聞いておりますね。それが目標というね、その下にですね、落ち武者の霊が多数いるというふうな情報がありますので、結構歩きますね。結構歩くな。これだ、ダッシュで帰れねえぞこの距離で。びっくりした。何、もう勘弁してまして。カメラがウィンって言っただけですけど、ね、神経が研ぎ澄まされていますね。カメラがウィンって言っただけなんですよね。なんでそんな音したんですかね。
歩くのこれ。街灯も一切ないですからね。長くねってコメントありますけどね、僕も一番感じてます。近づくにつれ目的となるですね場所に近づいてるはずなんですけれども、いやーなあ、これが橋か、これが橋。なんか小机城址とちょっと似てますね。おそらく堀なんですよね、ここ橋の下が竹やぶみたいになってて、ね、水はないんですけどですね。赤くなかったね。写真には赤く見えたんだけどな。小机城址もこんな感じだったんだよな。多分この上がですね、このお城が昔あったと思うんですよね。その周りに堀が作られていて、橋が架けられているというような構造になっているんですよね。全く皇族城址と同じだと思います。ここまでか。ちょっとした広場があるんですけれども、八王子城址だとですね、鳥居があったりとか、いろいろね、あるんですけども、ここの城跡はですね、橋とちょっとした広場がですねあるだけで、何か分かりやすいね。失礼しました。
しよう。ホラー生放送ならここで行方不明になるよねってコメントがありますけど、きついなこれ。斉藤君ごめん、どこにしようかな。キャリアワイモバ5ギガ足してくれ、足してくんね。申し訳ない、ちょっとコメント閲覧が今止まっちゃったんで、コメントが今見えない状況なんで、ワイモバ5ギガとソフワン10ギガちょっと支給させてください。業務連絡です、すいません。お金ないのか。お金ないってよ。コメントが今止まり止まりなんだからよく見えないんだけど、お金ないのかよ。ちっきしょ。うわびっくりした。え、お前煙が横切った。ちっきしょ。うわびっくりした。え、お前煙が横切った。え、びっくりした。なんだ今の、マジで。マジ？ちょっと待ってって。斉藤。うわびっくりした。うわ犬大月さん、嘘でしょ。ガサって言ったんだけど大月さんだろあれ。
本当にガサッつったんだけど今。もう帰ろう帰ろう、マジで。タヌキだタヌキ。びっくりした、タヌキだったか。ちっきっしょ、ビビらせやがって。イノシシ、イノシシかよ。ウリボー、ウリボーかよマジで。見えませんね。イタチ、イタチかよ。アライグマ、びっくりさせんねマジで。ハクビシン、見えませんねマジで。ハクビシンが、あ、どうも。どうでした？あ、全然余裕でした。ちょっと、あ、これのとこまで来ました。あ、ありがとうございます。ところで、ちょっとあるの。あ、いいです。あ、ちょっと待って。あ、全然全然。